皆さんおはようございます。山口圭介の山系チャンネル第23回になります。いつもご視聴のほどありがとうございます。前回ですね、第22回で、高揚感、成功体験、高揚感は、やっぱりいけないという、お話をしたと思いますが、それに関連して、ちょっと付け加えたいことがありまして、すみません、相変わらず喫音症なんで、ご了承ください。えっ、と、僕は、聖書に精通しているわけではなく、キリスト教にそれほどどっぷり使ってるってほどではないんですけれども、僕が言えた聞いてはないんですけれども、聖書の言葉を書いてると、高いものは低くされる、される、低いものは高くさせられるという言葉がありまして、えー高いものは低くされる、えー要するに気持ちの持ち方のことを言ってるんですけれども、えー気持ちが高ぶったり、優越感を持ったりすると、絶対に、えー低くさせられる。で、いつも謙虚で、えー謙虚でいることが低いものなんですけれども、そういう人は高く上げられる、そういう意味なんです。ですので、もし点があるとしたら、国レベルで、見られているので、日本は、確実に見られています。あえて言うならば、えーいわゆる日本は、選ばれた国ということになります。ですので、だからこそ、謙虚でいなければいけない、低くいなければいけないという気持ちの持ち方なんですけれども、低くいなければいけない。絶対に高飛車になったり、優越感を持ったりするのはいけないと僕は常々言ってるんですけれども、ですので、高揚感には気をつけましょうというお話をしているわけなんですけれども、えー国レベルで見られているので、えそこは絶対注意して、日本の国民の皆様は、その辺を留意して、生活していった方がいいのかなと思います。えー、まあ、えー、大体の方は、分かっていらっしゃると思うんですけども、えーえーそうですね。高いものは低くされる。低いものは高くされる。こういうことですね。ですので、いつも謙虚な気持ちを持って、素直な気持ちで物事に接していく。こういうことが必要なんだろうなと思います。日本は、非常に、経済的にも恵まれていて、え世界から注目を浴びていて、人気がある国です。ですので、だからこそ、いつも謙虚でいなければいけない。えー、真心を持って、えー、日々生活していかなければいけない。こういうことが求められているんですね。それが日本に問われているんだと思います。えー
なぜこういう話をするかというと、やっぱり僕は日本国というものに対してすごくこう、愛していますし、日本国に感謝しています。感謝していますし、それと同時に日本を、誇りに思っています。僕自身もそういう意味で、高揚感を持つことに対してすごく自分自身の中を客観的に見て、えーえーそういう優越感だってそういうものに浸らないように気をつけながら客観的に見て、自分を客観的に見て注意しながら生活しています。えー、で、以前21回か22回の時に、パンダネという話をしましたけれども、このこともまさに高揚感のことを言っていて、キリストは、えー立法学者やパリサイ人の教えに気をつけなさい、パンダネには気をつけなさいと言いましたけれども、それはやっぱり高揚感のことだと思うんですね。まあ僕個人的な意見ですけれども、解釈の仕方ですけれども、パンダネというのはパンケーキに混ぜてこねると焼くときに、生地がぷわーっと膨らんでいく、そういう意味なんですけれども、人の心も同じで、えー高揚感に包まれると、心が大きくなったりとか、そういうことが往々にしてあるんだろうなと思います。それと一緒で、えーやっぱり高揚感も人の心をこう膨らませるので、そういうことに注意していかなければいけないのかなと思います。えーまあ、この動画を見てくださる方は、ほとんど皆無で、今のところ視聴回数もゼロ回が続いています。えー、7回とか8回とか、前回の22回なんか23回とか視聴回数になってますけど、これ僕が確認のために何回視聴されたかっていうのを確認するために、YouTube の視聴回数を見るためにクリックして、それがたまたまカウントされていて、23回まで前回行ったっていう話なんで、えー僕、自分が押して、視聴回数が上がるとは思ってませんでした。ですので、これは僕のミスで、えーで、前回の22回は、えーまだ、視聴回数見る方法を変えたんで、えーまだ視聴回数0回です。ですので、たまたまこの動画を見てくださる方、いらっしゃるかと思いますけれども、そういう方に対して、えーこの動画をお送りしたいと思います。えーまあ、そんな感じですね。そのパンダネに関して、パレスチナ人や立法学者、の、教えに気をつけなさいと、記述は言いましたけれども、立法学者やパレスチナ人というのは、どういう人物なのかというと、え街角で、えー挨拶をされるのが好きだったりとか、先生と呼ばれることが、好きだったりとか、
人の前で神に、え祈ってるところを見せて、私はこんなに、信心深いんだっていうところを人に見せたい人たちなんですね。で、そういう人たちは、えーで、その優越感というか、高揚感とともに、人より自分は上なんだという、そういう、感覚を持っている人たちのことなんですね。そういう人たちの教えに気をつけなさいとキリストは言っているわけで、ああなた方はすでにパンダネを取り残されているものなんだから、と言ったわけなんですけれども、それはやっぱり、高揚感のことなんだろうなと思います。えーパリサイ人や立法学者のパンダに気をつけなさいとはそういうことなんだろうなと思います。えーで、僕としての、生き方は、えー日本の常識は世界の非常識なんていうことを言われますけれども、えー日本の常識というのは、いわゆる性善説に基づいて人と接していく、行動していくという、ことも一つあると思うんですけれども、僕はやっぱり日本の常識、世界の非常識と言われますけれども、僕はやっぱり、人に対して性善説で、接していきたいなと思っています。それが、やっぱり自分のためになりますし、人のためにもなるから、とても僕はそれを推奨しますけれども、あの区役所、役所の福祉とか、精神病院の職員っていうのは、えー僕はお勧めしません。統合失調症や神経症の方、または、うつ病の方など、様々な精神的に、えー抱えている方いらっしゃると思いますけれども、僕は役所の福祉とか、えー精神病院とか、その精神病院で働いている職員とか、そういう人たちは僕はあんまり推奨できません。えー彼女は、えー僕は、性善説で人に接していきたいと思いますが、彼女はその逆をやってきますんで、えー人を治そうとか、えー人の身に戻そうとか、そういうことを全く考えてませんから、えーえー僕が、その、精神病院の内容、例えば、えー廊下を歩いてても、わざと、こちらの方になんか肩をぶつけてくるような、ぶつけてくるような、そんで、僕にそれをわざと避けさせるような、そういうことをしてみたりとか、あと人を傷つけるような言動、そういうことだったり、本当にそういうことはあるんですね。僕はもう本当にそういうのに許せなくて、人を傷つける言葉だったりとか、人を貶めようとする、そういう意識、それが本当に許せません。ですので、僕は、
えーあのナースも含めて、精神病院の職員っていうのは信用できないし、皆様にもお勧めできません。また、役所の口もそれに連動してますので、僕は、確実性を持って役所の福祉や精神病院の職員っていうのは信用してはいけない人物たちなんだろうなと思います。えー、人の嫌がることを、やろうとする、しかも分かっていてやろうとする確信犯ですね。えー、これ最悪ですね。人として。そういうことでやるんで、本当に、許せませんし、皆様にも勧めておきません。ですので、ですので、あの、本当に辛い、自分の状況、辛いと思いますが、えーその辛さを、力に変えるなんていうことは、軽々口にしてはいけないと思いますが、ぜひ、僕の力なんか全然ないですけれども、こういう動画を見たりとかして、少しでもお役に立てればいいのかなと思っています。前回の動画でも、役所の福祉だったりとか、精神病院の職員、また、薬局の職員っていうのも、一般の病院の、あの、薬局じゃないですよ。精神病院の薬局なんですけども、あそこも本当に、えー、あの信用できないなと思っていて、変な薬を出すとか、そういう意味ではなくて、あのちょっと確信犯的な、こう、人を貶める、そういう感覚を持った人たちの集まりなんで、えー、あの甘い言葉に騙されずに、皆様の頭で考えて、えー理解していただけたらなと思います。本当に人の嫌がることをしてくるんで人を貶めようとしますんで、本当に、えー気をつけた方がいいなと思います。彼らは、えー本当に確信犯なんで、自分で分かっててやってますんで、本当に人として最低な、人物の部類に入るんだろうなと思います。で、山口ケースの山系チャンネルのこれからの展望ですが、今日は、5月の26日で、昨日5月の25日、コロナの関係で緊急事態宣言が、緊急事態宣言が、全国解除されました。これは、これは第一波で、第二波が来るかどうかわかんないですけれども、とりあえず沈め込んだということで、私は、これはやっぱり日本国民の勝利だと思っています。諸外国は強制的に、都市をロックダウンしたりとかして、
してでも抑え込めない状況が続いていて、日本は、強制的なロックダウンということはできません。ですので、あくまでも要請と形の、緊急事態宣言、なんですけれども、それにもかかわらず、コロナを抑え込んだと、第一波を抑え込んだと、そういう面からして、日本国民の力なんだろうなと思います。緊急事態宣言が解除されたんで、県をまたいでは、まだまだ予断を許さず、僕も控えようかなと思ってますけれども、神奈川県内は、自由に動いて、ある程度気をつけながらですけれども、ある程度動いて、神奈川県の名所やいいところをご紹介していきたいなと思います。動画にアップするんで、おいおいですけれども、やっていこうかなと思ってます。そのためには、撮影機材とか、いろいろ、僕も、アップルの Mac のパソコン自体編集用に買おうかなと思ってまして、そちらを買ってからですけれども、あと撮影機材ですね、買ってからですけども、おいおい、そういうことをやっていきたいなと思っていて、で、完全にコロナが収まって、県をまたいで飛行機とかも乗れるように、普通に乗れるようになったら、全国展開して、日本全国のそのご当地のいいところだったりとか、観光名所、そういうところを動画にアップして、自分で編集して、紹介していこうと思っています。ですので、まだ今回、山口圭介の山系チャンネル第23回ですけれども、どうぞ、第1回は、名称は違って、山口圭介こと山系チャンネルになってますんで、そこから入って、山口圭介の山系チャンネル第23回まで来たんで、第22回、まだ視聴回数0人で、本当に僕もショック受けてますけれども、まぜひ、たまたまこの動画を見た方は、最初から、僕の遍歴を知っていただいた上で、応援してくれたらなと思います。ですので、今後ともご視聴のほどよろしくお願いいたします。それでは、山口圭介の山口チャンネル第23回ご視聴ありがとうございました。コメント、ツイッター、フェイスブックやってますんで、ツイッター、フェイスブックの方は、山系チャンネルの第22回と第23回、最後に、アカウント名載せてあるんで、そちらを見ていただけたらなと思います。ぜひコメント欄と、えー、あのコメントお願いいたします。それでは、山口圭介の山口チャンネル第23回ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とコメントをお願いいたします。